クロウダユです。学校の先生が生徒に教えたい日本の食を変えたすごい発明品ベスト205番目の味覚はパンの缶詰が世界へ点滴を飲んでいたのをヒントに作られたものとはレトルトとは何ほか勉強教育024学校の先生が生徒に教えたい日本の食を変えたすごい発明品ベスト20第20位ヤクルト1935年発売治療医学病気を未然に防ぐ予防医学を世に広めた世界39の国と地域で1日4000万本販売される大ヒット商品。昭和初期、衛生環境が悪く、感染症で命を落とす子供が多かった。乳酸菌入りの飲み物はなかった。乳酸菌は腸の中で悪玉菌の増殖を抑え、善玉菌を増やす。善玉菌が増えると、免疫力アップ、病気予防、コレステロール低下、肌トラブル改善などの効果。胃酸に負けない乳酸菌、生きて腸に届く乳酸菌の白田株、ヤクルトの創始者、白田博士。胃酸の中に乳酸菌を入れ、生き残った乳酸菌を培養。少し濃くした胃酸の成分へ投入。徐々に成分を濃くして、人間の胃酸に負けないものだけを増やしていった。白田株が誕生。ヤクルト1本に200億個の白田株が入っている。強い品種×強い品種。肉や野菜、果物にも生かされていて、日本の食文化を支えている。海外で売れなかったヤクルト。1964年世界進出。英語に直訳すると、ラクティック、アシッド、バクテリア、悪いイメージ。海外でもヤクルトレディを雇用した。見ず知らずの飲み物をいきなり買ってと言われても買わない。ヤクルトレディで対面販売。女性の社会進出を後押し。世界でも成功。第19位、ガリガリ君ソーダ味。1981年誕生。青色は人工着色料ではなく、自然のものから作られている。それまで食品には青色がなかった。ソーダ味のアイスイコール青色、色のイメージを広めた。ガリガリ君誕生前は、ソーダ味はなかった。青い空と海をイメージして作られた。青色の着色にはスピルリナ、紅花、クチナシ、この3種類より着色されている。かき氷が片手で食べられる。かき氷をアイスでコーティングし、アイスの素で味付け。1、外側のアイスの素を凍らせた型に入れ固める。2、器を作るために固まっていないところを吸い取る。3、かき氷を入れる。第18位、お茶漬け海苔。1952年誕生。20以上の国や地域にも輸出。炊飯器や電子レンジのない時代は、ご飯は冷えて固くなる。お湯をかけるお茶漬け海苔で、冷やご飯が美味しく食べられる。お茶漬け海苔の具材。海苔、あられ、緑色の粒。緑色の粒は、調味玉と言われ、味のベース。抹茶、昆布の粉、塩、砂糖などをまんべんなく混ぜ、一粒一粒にした。粉のままだと湿気を吸って、均一に包装できない。顆粒にして味も均一にしている。あられの役割。
昔は包装技術が低く密閉度が高くなかった。あられは乾燥剤に近い役割をして湿気を抑える。永谷園のルーツは江戸時代。一般庶民のお茶は赤黒くて香りもなくて美味しくなかった。今の緑茶の煎茶を発明した。お茶と海苔の関係、管理方法が同じで湿気に弱い。お茶は春から秋、海苔は冬から春、一年中商売ができる。第17位こんにゃく。1776年に一年中製造可能となった。世界でもブーム。こんにゃく芋は収穫するのに3年かかる。低温に弱く腐りやすい。昔は生ですりつぶす。収穫時期だけこんにゃくを製造していた。1776年にこんにゃく芋を乾燥し粉末化して一年中製造可能となった。こんにゃく芋の粉末は白い。白いこんにゃく、以前は皮ごとすりつぶしたため黒かった。白いこんにゃくは売れなかったので、ひじきなどを加えてあえて黒くしている。第16位、インスタントコーヒー。1899年、加藤博士、緑茶を粉末にする研究を続けていたが失敗。コーヒーでやってみたら成功した。失敗から偶然生まれた。1970年、 CM や広告で新聞、トースト、ネスカフェ、インスタントコーヒーが広まると朝食にパンを食べる文化が根付いた。第15位、かまぼこ。平安時代、1115年頃、冷蔵庫がない時代、魚がたくさん取れても全部をすぐに焼いて食べきれない、保存食にした。世界で大人気のカニカマ、20カ国以上で販売。カニカマは英語ではすり身。カニカマは冷凍魚のすり身と卵白で作られている。トマトやパプリカの天然色素で着色。低脂肪、高タンパク、体に優しいヘルシー食材。筋肉を作る。手軽にタンパク質を摂取できる。第14位、舞茸。舞茸の栽培技術。1983年、30年以上前は幻のキノコと言われ、松茸よりも貴重だった。舞茸の名前の由来、見つけた時に喜びのあまり舞い踊ったため。舞茸は雑菌に弱く栽培が困難で、屋外で作ることができない。室内での栽培、温度、湿度、光、風をコントロール、山間部の環境を真似て調整、木漏れ日や霧までも再現し、ミストなどで湿度も管理、天候に左右されず70日で収穫なので一年中作れる。第13位、醤油。1254年鎌倉時代、和食の調味料。江戸時代に醤油の普及で寿司、うなぎのかば焼き、天ぷら、そばが生まれた。庶民に普及、江戸料理と呼ばれ、醤油とともに料理の数が格段に増えた。握り寿司ができた。それまでの寿司は魚を発酵させた慣れ寿司が一般的。醤油は鎌倉時代の偶然の産物。味噌を作っていたら味噌だるから垂れている液体があった。もろみ味噌の一種の金山寺味噌の副産物で醤油ができた。第12位、味の素。1909年誕生。池田菊苗先生、昆布だしの昆布を研究していた。グルタミン酸を発見。
5番目の味覚であるうま味、世界の味覚を変えた。甘味、苦味、酸味、塩味にうま味が追加。味の素はサトウキビ 100%。サトウキビの糖を微生物が発酵させるとグルタミン酸になる。味の素はそのグルタミン酸からできている。第11位、砂糖のご飯。1988年、ご飯を炊くのは時間がかかるという日本人の考えを覆した。おいしいご飯がいつでも誰でも食べれる。炊いたご飯を常温で10ヶ月も保存できる。水分が多く菌が繁殖しやすいのがご飯の傷む原因。炊飯前のお米を超高温のスチームで瞬間殺菌、無菌状態に近づけた。パックでの長期保存を可能にした。保存期間を延ばす工夫。酸素と結合しやすい鉄の粉を容器の素材に入れ、酸素を吸収させて鮮度保持剤代わりにしている。第10位、みつかんのお酢。江戸時代後期の1804年、握り寿司を代表的な日本食にした立役者。新しいものを生み出すパイオニア精神。鎌倉武士の代表的なおかずは酢であった。みつかん酢の創始者は、酒造りは好不況があり、売り上げも伸び悩んでいた。江戸の町にマーケティングリサーチに行く。押し寿司と出会う。握り寿司が生まれようとしていた。米酢が不足。酒粕からお酢を作ればと思いついた。初めのおにぎり寿司は屋台でおにぎりぐらいの大きさがあった。第9位、パンの缶詰。1996年、阪神・淡路大震災の後に開発された。賞味期限3年のパン、保存食。3年間ふわふわ。1日2000個、パンの缶詰を製造。人の手作業。特殊な紙を入れてパンを缶詰ごとオーブンで焼く。紙の性質で平均的に水分を蒸らす。パンの水分を均等に程よく吸う。焼き上がったらすぐに密閉し、無菌、無酸素状態を保つ。食糧難に苦しむ世界中の人たちへの支援活動もしている。第8位、サラダチキン。2001年に発売。高タンパク、低脂質の鶏の胸肉。サラダに合うチキン。以前は胸肉はパサパサ、鶏肉の中まで味を染み込ませた。真空状態の釜の中、肉が膨張し隙間ができる。調味料が入りやすくなる。日本人はもも肉が好き。胸肉を食べやすいようにジューシーにした。スチームオーブンで肉汁を閉じ込める。中はジューシーで大量生産が可能。第7位、コシヒカリ。生産量日本一のおいしいお米。日本の米はおいしいという常識を作った。2番目に作られている米は一目惚れ。3番目は日の光。どちらもコシヒカリの子供。優秀な米を作ると、その子供まで作り、日本の食生活が豊かになる。おいしい理由。新潟の魚沼地方は雪解け水で山の栄養が豊富。コシヒカリ誕生秘話。1944年、新潟県農業試験場。開発者は、おいしいお米を作るべきと稲の交配を開始。開発当時、コシヒカリには2つの欠点があった。いもち病などの病気に弱い。稲の背が高く倒れやすい。開発者は、コシヒカリの味が良かったので、どうしても栽培したかった。栽培方法で改善できる欠陥は欠陥にあらずと、
欠点を克服しておいしいお米を全国に広げた。第6位、増えるわかめちゃん。1976年、理研ビタミン、正式名称、理化学研究所が作った。昔はわかめといえば、味噌汁しかなかった。増えるわかめちゃんが発売されてから、わかめを使った料理が増えた。すぐに使えるようにした衛生処理、十数倍にも増える乾燥技術、栄養が豊富、食物繊維もいっぱい入っている、保存面も解決。増えるわかめちゃん製造工程、三陸わかめを湯通ししたもの、海藻には異物や砂がついている。1、巨大回転ふるい、小エビなどをふるい落とす。2、巨大回転洗浄マシン、水をかけ洗い流す。天然物で異物が多いので、よーく洗う。1、2のおかげで、家で洗わずにすぐ食べれる。洗い終わったわかめはカットされる。すごい乾燥マシーン。回しながら乾燥すると、わかめが重ならず、一個ずつ丸まって乾燥される。お茶の葉をヒントにした。お茶は揉まれて丸まっている。カールさせて乾燥すると、表面積が増え、早く水で戻せる。中華そばでほうれん草の代わりに、増えるわかめちゃんを使ってみた。わかめラーメンができた。第5位、コンビニおにぎり。1978年、セブンイレブン。いつでもパリパリの海苔でおにぎりを食べられるようにした。現在はテープを引っ張って左右に引っ張る。そもそもはポリ袋にご飯を入れて握る。ポリ袋の上に海苔を巻き、さらにポリ袋で包む。三角の頭を切り、ビニールを引っ張れば、手を使わずに海苔がご飯に巻きつくという仕組みを考え出した。発想力。1979年、引っ張るだけのおにぎり球が発売され、その後進化し、今のおにぎりになった。第4位、ポカリスエット。1980年、熱中症を防ぐ。水分補給の常識を変えた。英単語のスウェットは、汗の水分を補給という意味。ポカリの意味はなく、響きの良い言葉。昔は運動中は水を飲まない。熱中症の患者が多かった。ポカリスエット発売後、こまめな水分補給を推奨。運動中の熱中症患者が減る。ポカリスエットの開発秘話、大塚製薬がなぜ作ったのか。40年以上前に病院で目撃したことは、手術を終えた医師が水分補給のために点滴を飲んでいた。点滴液は体液に近く、汗をかいて失われるのは体液。失われた汗の成分を手軽に補給できる飲む点滴を作ろうと思った。持っている知識を別の分野でも活かすことができないかという発想が大事。水だけ飲むと体内のミネラルが薄くなり、水分を吸収しなくなる。ミネラルと水分を一緒に取る。第3位、納豆。健康長寿には欠かせない日本の発酵食品の先駆け。縄文、弥生時代説より、住居は縦穴住居、床などに稲わらが使われていた。わらを敷いていた住居の中は、炉を焚き温かい。大豆がこぼれる。大豆をわらが包む。納豆ができていて食べてみると美味しいと思った。醤油とともに江戸時代の庶民の朝ごはんの定番となった。第2位、ボンカレー。1968年、医療機関で使われる点滴の殺菌技術を応用。現在は賞味期限は1年。レトルト食品は法律で、
保存料を使ってはいけないと決まっている。香辛料の強いカレーを使い、レトルト臭を打ち消した。レトルトとはレトルト釜のこと。圧力と熱を加えて殺菌する釜を示す言葉。その釜を使用した食品をレトルト食品と呼ぶ。120度を超える高温で加熱、袋が破裂しないように圧力をかけコントロール、袋ごと殺菌。日本の食品衛生法では120度で4分以上で加圧加熱殺菌しなさいとしている。すべての微生物が活動しなくなるので安全性が高い。従来レトルト食品はお湯で温める。電子レンジで調理できる袋を開発。蒸気口は蒸気を逃がすほかに、レトルト臭も逃がす。スパイスの香りがより引き立つ。第1位カップヌードル。1971年、世界80以上の国と地域で販売。意外な歴史。室町時代ぐらいまでは戦争時、食料は略奪がメイン。戦国時代以降、食料を携帯するようになった。戦いの時に味噌を携帯していくようになった。カップヌードルなどの携帯食が欠かせなかった。発売当時の値段、チキンラーメンが20円の時に100円でも売れた。当時日本では海外のものに関心が高かった。メイドインジャパンを感じさせない工夫をした。ネーミングとパッケージや CM で、まるで海外から来て新たな食文化を提案しているように見せた。パッケージのデザインの金の模様は西洋のお皿がモチーフ。カップヌードルのすごすぎる技術。たった3分で湯戻りする。カップの中心で麺を浮かせて固定する中間保持構造。麺の密度に差がある。下は密度が低く、上は密度が高くなっている。お湯を入れると下の方が戻っていて、それから上まで戻る。均等に湯戻りする。カップヌードルの製造工程。麺を一度蒸す。麺に味付けするためスープを染み込ませる。一人前にカット。型に入れ整え、高温の油で揚げて乾燥させる。瞬間油熱乾燥法。麺の中の水分が蒸発。麺に穴が開くことで湯戻りしやすくなる。麺が割れるのを防ぐために油で揚げた麺にカップをかぶせる。非常食として役立つ。お湯だけで美味しく温かく食べられる。地球の人類のためになっている食品。パソコンのキーボードの配置はなぜバラバラ？ダベルのダベって何？ほか。勉強教育020。パソコンのキーボードの配置。ABC 順の方がわかりやすいけど、バラバラなのは、昔のタイプライターは、早く打ちすぎると、記録ができなかったり、壊れる可能性があったので、あえてあの配列にしてある。故障を防ぐために、わかりづらいキーボードの配列。タイプライター時代のこと。ディファクトスタンダード。業界内での標準規格になった。人間は臭いものが上にあっても感じない。鼻は下を向いているから。詩人相田みつを、人間だもの。人は上から言葉を浴びせかけられると反発。見る人と同じ目線で物を言わないと相手に伝わらない。だからこそ見る人の心に響く。大きな声を出すと、ジャンプ力がアップする。
垂直飛び、シャウト現象、大声を出すことでブレーキがかかっている人間のブレーキが外れる。明日と明日の違い、現在ではどちらも翌日のこと。時計のなかった時代に区別されていた。明日は次の日全体、明日は次の日の朝。つくねの語源、つくねる、こねて団子にする。チャキチャキの江戸っ子、静着、正当に受け継ぐ。着子、着難、重ね言葉で着々、ちゃんと受け継いできている、正当なという意味。着から茶器になった。寿司のランク、日本人は見えっ張りで、特上、上、波の一番下のランクの波を言いにくいため、松竹梅に置き換えた。梅というだけで良いので広まった。松竹梅、中国の清らかに生きる姿を表す象徴。最寒の三遊、四字熟語。冬の松竹梅が書かれた中国の画題。松は冬でも枯れない。竹は冬でも伸びる。梅は冬でも花を咲かせる。アメリカのネイビーシールズ、開発した疲れない泳ぎ方がある。コンバットサイドストローク、上の手から下の手と水をかき、下の手をかいたら同時に手を上げる。片方のサイドばかり使い、横泳ぎ風、両足を伸ばして挟み込む、距離を稼ぐ泳ぎ方。水面にあまり体を出さない。アメリカのネイビーシールズの訓練には、手を縛られたまま泳ぐ訓練があったりと、過酷である。選挙、衆議院、立候補できるのは25歳以上。衆議院とは、リアルタイムの国民の意見を政治に反映。参議院、30歳以上で立候補できる。参議院とは、長期的な国民の意見を政治に反映。30歳以上の理由は、知識や経験がある。年齢を重ねた人がふさわしいと思われるため。衆議院と参議院が同時に選挙をしたら、日本の政治がストップする。政治の空白化を防ぐため、参議院は半分ずつ選挙する。比例代表がある理由は、少数意見が反映されないので、投票数の割合で当選者を決める。得票数が少数点になるのは、名字や名前が同じ候補者で区別がつかない投票があったときに、各得票数によって安分して分配される。レコード盤に何を載せたら音が出る？答え、針。レコード盤に針を載せたら音が出る理由。レコード盤の溝はデコボコ。レコード針の先はダイヤモンド。摩擦で針がすり減らない。デコボコは音を形にしたもの。音は波の形で表す。音の形を溝に刻む。この溝で全ての音を再現できる。140年前、トーマス・エジソンが発明した。私たちの体の一部のくるぶしってどこ？答え、かかとの上にあるグリグリっとしたところ。片足に2箇所ある。外くるぶしと内くるぶし。くるぶしの出っ張りがある理由。くるぶしは骨が成長する部分。くるぶしは膝から伸びている長い骨の端が大きくなっている部分。
縦横に成長する。くるぶしがないと一生捻挫の状態。足首が外側に行かないようにストッパーの役目。手首や肘や膝の出っ張りもくるぶし。耳たぶのたぶってそもそも何？答え、ものが垂れ下がっているという意味。耳たぶのたぶはその形に由来。耳たび、ものが垂れ下がっているということを表し、耳たびから耳たぶになった。体の他のたぶのある場所は、顔にある頬たぶ、お尻にある尻たぶ。まぶたちのまぶってそもそも何？答え、本物の友達。まぶ、漢字で書くと、間、歩くは本物を意味する。石見銀山の入り口の石碑に、まぶと漢字で書かれている。明治以前、鉱山の坑道をまぶと呼んでいた。なぜトンネルが本物という意味に変わったのか。盗賊たちの間で金脈に通じるから本物、良いものであると変化。江戸時代の盗賊にとって、本物の金、銀を盗める場所。その後、本物、本物の友達を、マブダチというようになった。警察は110番、救急車は何番？答え、119番。東京タワーは何のために作られた？答え、電波塔。日本電波塔が正式名称、333メートル。昭和33年、日本電波塔株式会社が作った。昭和33年、テレビ放送時代の幕開け。高さ333メートルはちょうどいい高さだった。災害が多い、高すぎるとダメ、低いと電波が送れない。関東の皆さんがテレビを見れるように。1年半で作られた。優秀な職人さん22万人。材料は鉄。中央より上はアメリカより戦車を買い取り、リサイクル。へそはもともと何のためにあった？答え、母親から栄養を受け取る場所。へその緒が運んでいるのは栄養と他に何？答え、酸素と赤ちゃんの老廃物と二酸化炭素。へその緒には血管が3本ある。太い血管は栄養と酸素を赤ちゃんに送る。細い血管2本は赤ちゃんの体内のゴミと二酸化炭素を母親の体に送る。胎盤はゴミを回収してお母さんの体に戻して処理する。また栄養と酸素を太い血管へ送る。病気に対する抗体も運ぶ。生後半年ぐらいはこの抗体が初期の赤ちゃんを守っている。郵便マークはなぜ T の上に1本線があるマーク？答え、カタカナの手。明治20年、逓信省という役所のカタカナの手。社名が変わっても、手のマークは変わらず使用。ダベルのダベって何？答え、どうでもいい無駄話が由来。ダベン、つまらないもの、つまらない話。明治時代の大学生がルをつけて動詞にして流行らせた。100年以上前より名詞プラスルで動詞になっている。例としては、ググる、愚痴る、ディスる、挙動る、デコる、パクるなど。日本列島の上の海は日本海、下の海は
丸丸洋。日本に面した大きな海。答え、太平洋。本、切れる、脳科学から見たメカニズム、対処法、活用術、恥をかかないスピーチ力、人生がときめく片付けの魔法、絶望の国の幸福な若者たち。年を取ると切れやすいのは、脳が萎縮するため、スピーチのコツなど。勉強教育020。本、切れる、脳科学から見たメカニズム、対処法、活用術、中野信子先生解説。年を取ると切れやすくなる理由。脳の前頭前野が萎縮するから、理性で物事を判断し、自分の行動を決める前頭前野。感情をコントロールできず、すぐに切れてしまう。切れる思春期の娘、女子の思春期、女性ホルモンのエストロゲンが大量に分泌、好き嫌いがはっきりするようになり、気に入らないと激しい拒否反応、親が良かれと思ってしたことでも切れる。切れる思春期の娘とうまく付き合うためにすることは、親子で共通の目的を作る。母親を敵ではなく仲間として見てくれる。思春期の息子、そーっとしとく。男性ホルモンのテストステロンが大量に分泌、行動が攻撃的なのと一人でいたいと思う。親はそーっと自立を待つ。闘争心を向けさせるスポーツをさせるなどするのも良い。間違いを認めず、理不尽に切れるパワハラ上司。上司に失望を見せる。尊敬していたのにそんなことをおっしゃるなんて悲しいです。など、後ろめたい思いを上司に持たせる。奥様が切れやすい場合。僕は怒っていない時の君の方が好きなんだけど、などの切れたことに後悔させる一言を用意しておく。普段は怒らない温厚な性格。店員や見知らぬ人には切れてしまう。店員と客などのように人間関係を築かず、お互いに名前も知らない関係。店員には何を言っても大丈夫だと無意識に思ってしまう。すぐに切れてしまわない方法。些細なことで切れる人は、どこで、いつ、何で切れたかなどをメモなどに書き出すと、自分のことを客観的に見ることができるようになる。改善すべきところがわかる。切れないために寝る前にすること。肌触りの良いパジャマを着る。愛情ホルモンのオキシトシンが発生してイライラしにくくなる。オキシトシンは男女でスキンシップなど肌が触れ合うと高まる。触覚を刺激すると良いので、ふわふわ、柔らかいなどのパジャマがおすすめ。自分が怒っていると見せないといけない場合、賢い切れ方の例。自分のデスクを整理できない部下、あなたならどのように叱りますか？最悪な言い方。お前のこういうだらしない性格がダメなんだよ。部下の人格を否定、かたくなになって直してくれない。良い例。最近よく頑張ってるな。本当に助かってるよ。でももう少し身の回りも整頓しないとな。一度褒めてから直してほしい行動に切れる。認めてくれる上司のため問題の行動を直す。本、恥をかかないスピーチ力、斉藤隆先生解説。日常にスピーチ力は意外と必要。
恥をかかないスピーチのコツ。1、失敗談を入れる。例、2005年スタンフォード大学でのスティーブ・ジョブズの伝説のスピーチ。失敗談を2つ入れていた。リーダーが語る失敗談には、失敗から学んだ教訓がある。挑戦する勇気を与えるきっかけになる。雑誌編集者のスチュワート・ブランドさんの言葉を引用。ハングリーであれ、愚か者であれ、最後に気の利いた引用を入れると効果的。スピーチのネタを見つけるには、テレビを見ると良い。求めていない情報も勝手に入ってくる。ネタ探しに好都合。恥をかかないスピーチのコツ。2、笑いを入れる。スピーチに笑いがあると、相手に共感してもらえる。3、心に残る言葉やフレーズを入れる。主張がわかるフレーズがあると、あの言葉が良かったなぁと思い出され、聞いている人の印象に残る。4、賞をもらって簡単な挨拶。そういう機会があるかもしれません。私なんて全然、と謙遜しすぎても嫌味。自慢するのはもっと嫌味。嫌味なスピーチにならない方法は、偶然をアピールする。5、良いスピーチが思いつかないとき、素の自分を出す。不器用でもいいから勇気を持って言ってみる。スピーチが上達する方法、エピソードを15秒単位でまとめる練習。言いたいことだけをコンパクトに言えるようになる。本、人生がときめく片付けの魔法、近藤麻理恵先生。世界42言語に翻訳され、1100万部超えの世界的大ベストセラー。ニューヨークでは片付けが大ブーム。リサイクルショップに行列。正しい片付けの手順。洋服は量が多く効果が分かりやすい。1、衣類。2、本書類。3、小物類。4、思い出の品。片付け開始。1、すべての服を一箇所に集める。一着一着手に取り、今自分がときめくものだけを選ぶ。昔ときめいたが、今はときめかないものは、役目終了で手放す。ものを捨てるときは、感謝の気持ちを込めてお礼を言う。着ないけどもったいないという気持ちがある。だんだん続けていると、判断が早くなっていく。2、本。ときめかなかった本は処分するか売る。資格、語学本。いつか勉強しようのいつかは来ない。本当に勉強したくなったらまた買えばよい。書類は全捨てが基本。取扱説明書は何かあったらメーカーに直接聞いた方が早いので捨ててもよい。年賀状は1年分保存。あと、ときめくものだけを保存。年賀状の役目は、新年の挨拶。受け取った瞬間に役目終了。3、小物類の片付け。消費期限の確認。用途不明のコード類は全部捨てる。クローゼットの収納方法。丈の長いものを左に下げる。右肩上がりに収納。本、絶望の国の幸福な若者たち。古市憲寿先生解説。社会学者、炎上コメンテーター。日本が不況から抜け出す方法は、子供を増やすこと。子供を増やせば景気が良くなる。人口が増える。大人が増える。働く人や物を買ってくれる人が増える。消費も増える。社会学では若者の人口の変化で景気がわかる。保育園に行くのを奨励。
3歳から4歳の教育が大事。保育園に行った人の大人になった時の年収が60万円多く、持ち家率3倍、犯罪率が低い。今の日本はお母さんに冷たすぎる。少子化だから子供を産んでほしいって言うくせに、待機児童問題が全然解決しなかったり、いろんなことを女性に押し付けすぎていて、もっと社会みんなで背負っていいんじゃないかと思う。今時の小学校、才能を伸ばす教育法、地球儀など、親のながらスマホは子供をダメにする？地球儀は海外ではインテリア用？ほか。勉強教育022。親のながらスマホ、子供をダメにする。子供は自分よりスマホが大事な親と思う。20%。子供の話を聞く、学力が伸びる。1、それで？ 2、どうして〇〇だと思う？ 3、やっぱり〇〇ちゃんは賢いな。絵本、小学校が大好き、秋元ウイ。9歳にして人気作家になった。小学校入学前の子供に向けた本。先生と話すことができないときは、先生に緊張していることを伝えてみよう。先生はよくわかってくれるから、話しやすくなるよ。お友達と仲良くなる方法。遊んだ後に感想を伝える。楽しかったよとか、面白かったねって感想を伝えると、また遊びたくなるよ。最近の小学校について、黒板は今は電子黒板。植物観察はタブレットで写真を撮って調べる。最近の小学生の鉛筆は書く力が弱いので、2B、4B、6B、HB の鉛筆は使わない。小学校高学年の携帯電話の普及率は 56%。共働きの親が増え、防犯対策として持たせる親が増えた。紐を引っ張るとお父さんお母さんのスマホに連絡が届く。子供の携帯電話の移動速度が速くなっても親へ連絡が行く。乗る予定のない電車や知らない車に乗ってしまった可能性があるため。最近の小学校では、子供同士のあだ名を禁止していて、男子も女子もさん付け。危険すぎて小学校から消えたり少なくなったもの。第3位、理科の実験用アルコールランプ。やけどしたり爆発したりする危険性がある。現在はカセットボンベタイプの理科の実験用ガスコンロ。第2、プールの消毒槽。必要以上の塩素が入っていて危険。肌への刺激や目の炎症など、多くの小学校はシャワーを導入している。第1、焼却炉。ゴミを燃やしていた。プラスチックなどを燃やすと、猛毒なダイオキシンが発生して危険。1997年に文部科学省が全国の学校に焼却炉の廃止を通達した。ゴールデンエイジ。5歳から12歳はゴールデンエイジと呼ばれ、子供の運動力アップの時期。運動は音楽と組み合わせると効果的。音楽を生活に取り入れると、認知症の予防にもなる。脳トレ音楽、横山大輔先生と小林義久先生。脳トレデュエット、一つの歌を色分けした歌詞に従って交互に歌う。
歌詞の単語の間に交代があるなどしながらもちゃんとした曲になるように歌う。前頭葉を刺激する。体を使った後出しじゃんけん、グーチョキパーのポーズをまず決める。相手が出した手に負けるようにポーズをする。5回連続負ける。脳トレ瞬間記憶、10秒で6枚のパネルを覚える。糸巻き巻きの歌を歌い、2枚のパネルが何だったか答える。うんこはなんでうんこと呼ぶ。答え、うんこの由来は子供のしつけ、母親が代弁をするときにうーんと力んでいた声が由来。江戸時代にうんするが代弁をするの意味、うんすることをうんこと呼ぶようになった。経営者としての発想。経営者としての発想を見極める数学の問題がある。8ドルで鶏を買う、9ドルで売る、10ドルで鶏を買い戻す、11ドルで売る、数学的には2ドルの儲け。自分の持ち金を増やしたのでその分を考えると1ドルの儲けとする回答もある。経営者としては8ドルで仕入れ、11ドルで売れば3ドルの儲けだった、でも手元には1ドルしかないということは2ドルの損だったと考えるのが正しい。その発想ができるのは1割ぐらいの人。生徒の才能を伸ばす教育法。大阪桐蔭高等学校吹奏楽部、梅田隆先生。吹奏楽部の心得の一つ、使命を自覚したとき才能の芽は急速に伸びる。高校生だからここまでという限界は設けず、次々と思いつくままに生徒に要求すると自分の可能性を見つけて驚くほど飛躍し成長してくれる。専用練習場、シンフォニックホール、全部員187人が演奏できる。教育法その1、生徒の自主性を重んじる。生徒に任せ、先生は見ているだけ、才能が育つ。どうすればうまく演奏できるかを自主的に考える。やらされるのではなく、自らやることを考える。教育法その2、何事も全員で行う。生徒指導の練習が終わったら、先生からの技術面の練習。コンクールに出場できるのは55人。でも187人全員で練習をする。音楽は人と人をつなげる。一部の部員だけの練習は人と人とを分断してしまう。全員参加の野球部の応援やイベントのコンサートなど。教育法その3、無茶ぶりで生徒を伸ばす。できないと思っていることをやらせてみるのも才能を伸ばす一つの方法。教育法その4、最新曲を生徒が編曲。編曲担当部員、CD 音源から各パートの楽譜を作成。25パートを3時間で。その後、アレンジ1時間。出来上がった曲はすぐに演奏開始。部員は初見で合奏。吹奏楽以外の練習を頻繁にする。ミュージカル、表現力を身につける。振り付けはプロの舞台女優が指導。年間90回のイベント、演奏会は生徒がセッティング。照明の調整や映像を作ったり流したりなど、すべて部員が制作や操作に携わる。演奏会では観客のリクエストを受け付ける時間がある。リクエスト50曲の中からお客様が1曲を選び、瞬時に演奏する。全100曲のレパートリー。
校長先生の兼職。生徒より1時間早く給食を食べている。安全を確かめる兼職。異物確認、味付けや彩りなど、細かいチェックをするシートがある。地球儀専門店。150種類を取り扱いしている。インターネットと店舗販売で年間1万台販売している。300年前、オランダの地球儀。世界がまだ不明で、わからないところには、大陸や島は書き込まれていない。喋る地球儀は、ペンでタッチすると、音声ガイダンスが流れる。自転する地球儀は、ソーラーで半永久的に自転する。磁石で浮く地球儀もある。月球儀や火星儀もある。最も高価な地球儀は大きく直径1メートルぐらい、アメリカからの輸入品で詳細な地図になっている。ブッシュ元大統領の時、ホワイトハウスで設置されたタイプと同じものが189万円で購入できる。大学や図書館、公共施設などが購入。地球儀は3月、4月、12月に売れる。昔と今では地球儀の色が違う。昔は茶色で、最近は青色。昔は空から見たことがなかったので、本当の色を知らなかった。60年前にガガーリンが、地球は青かったと報告。海外では皇帝が作らせていた。インテリア用として茶色が多い。日本は学習用で青い地球儀が多い。闇金牛島くん、日本製ティッシュ、方眼、シカトなど、SNS で借金に陥る人が増えている。借金をする人の特徴。ミーハーの由来は？など。勉強教育023。闇金牛島くんの作者を林先生が取材。作者真鍋昌平さん。事実をもとに描いた。SNS が元で借金や歯がないなどの貧困層のリアルを描く。漫画の中の有名な言葉。金がすべてじゃねえが、すべてに金が必要だ。SNS で借金に陥る人が増えている可能性がある。SNS で簡単に情報を入手できるが、物事の善悪を客観的に判断できない。お金をもらって飲み会に参加し、SNS に投稿する女性。服装とかを小切れにするために借金。借金をする人の特徴。自信がない。見えっ張り。口だけでいろいろ言っているが、実行しない。男性の債務者。歯がない、または歯が欠けているとか、そういうところに無頓着な方が多い。林先生が知り合いの歯医者さんにより得た情報では、子供で治療していない虫歯が5本以上あると虐待の可能性がある。今では歯科医が歯の状況から育児放棄や虐待を見抜くという動きがある。実際に借金から抜け出す人はあまりいない。負のサイクルから抜け出して何かになりたいんだったらリスクを取るというのも一つの方法ではある。作者は若い頃に消費者金融で生活費を借金。漫画の賞を取らなければ、漫画家の夢を諦める覚悟で漫画を描き上げ、見事漫画の大賞を獲得。そういう人は稀にしかいない。今回の取材を林先生が3分の講義にまとめた。日本の生々しい現実、借金は計画的に返していけばいいが、
漫画に出てくる人はまともなところからはお金を貸してもらえない。それは社会的にお金をちゃんと返せない人と認定された人たち。だから闇金に走る。闇金は厳しい取り立てをするプロでもある。漫画は現実を踏まえて書かれているので、読むのは辛い。読んだ時の不快感があるにもかかわらず、読み進めてしまう。何話か読み進めると、債務者が立ち直るきっかけを得るような救いのある話も出てくる。真鍋先生に何がきっかけになったのかを尋ねると、ポイントは東日本大震災。現実が暗いのに作品まで暗くするのはどうかと配慮されて、救いのあるエピソードも書かれた。読んで辛くなるのは現実があるから。ほっとするのはフィクションで支えられているから。現実は全く変わっていない。日本は格差社会ではなく階級社会になったとおっしゃる学者さんの本を読む機会があった。人はその立ち位置から一旦転落すると元に戻るのは難しい。どうやったら転落しないで済むか。この漫画には転落のメカニズムが書かれている。気楽に使ってしまう SNS が転落に導く可能性すらある。フィクションだ、全く関係がないと自信が持てる人は読む必要はない。どこか自分につながるんじゃないかと思う人は読むことによってどうしたら転落しないで済むかに気がつく。真鍋先生は登場人物は反面教師とおっしゃっているので、この漫画から学ぶことも意味があるのではないかと思います。3分講義終了。ティッシュペーパーはそもそも何からできている？答え、パルプ、木材からできている。日本製ティッシュは見事な配合とすごい技術。松とユーカリを見事な配合で混ぜ合わせている。松は硬い、切り口の繊維が長い。ユーカリは柔らかい、切り口の繊維が短い。薄く均等に吹きつける技術がすごい。ウェットティッシュは乾く。日本製の保湿ティッシュは乾かない。空気中の水分を取り込む。日本伝統の十二人絵。十二人絵は結婚式で着ることが多い。10枚の着物を着る。12分イコール十分すぎる。十分すぎるほどたっぷりしているという意味。1000年前の平安時代は大変寒かった。うんちはなんで茶色？答え、消化酵素の胆汁の色。食べたものは24時間で排出。胃には3から4時間。胃から腸に行くときに、胆のうから胆汁という液体がかかる。腸が栄養を吸収しやすくする消化液。腸内の粘膜と胆汁が反応して茶色くなる。うんちの成分は、食べかす約 10%、細胞や細菌は約 10%、残りは水で 80%。あちこちに跳ねるラグビーボール、そもそも何でできていた？答え、豚の膀胱。30センチメートルの楕円形。豚の膀胱は食用にならない。ラグビーは200年前のイギリスの学校の球技大会で誕生。ラグビーという町のラグビー校で、ウェブ・エリス少年が初めてボールを抱えて走った。昔のボールはとても重かった。豚の膀胱で作ったボールは軽くて抱えて走りやすかった。バドミントンで使う羽、何と呼ぶ？
答え、シャトルコック。プロが使うものは、ガチョウなどの水鳥の羽、16枚の羽が使われている。バドミントンの試合では、5種類のシャトルコックを季節により使い分けている。一般用はナイロン製。陸上競技でがっちりした人が鉄の玉を顎につけ何かをしている写真。これは何丸投げ？答え、砲丸投げ。男子 7.26kg。日本製の砲丸はすごい。まん丸で重心が真ん中。少し大きい。首にしっくりくる。持つと軽く感じる。なんでボールペンっていう？答え、ペン先に小さいボールが入っている。ケセルボールペンは海外で大人気。パイロットのフリクションボールペンは摩擦熱で消える。ドライヤーでも消える。65度以上でインクが透明に変化する。ビンタはなんでビンタという？答え、ビンタは叩く場所。ビンは両サイドの髪の毛、その周辺の場所のことで、タをつけた。軍隊ではビンタを叩くと指導。ミーハーはなんでミーハーという？答え、芸者の名前。ミやハから始まる芸者の名前のこと。みーちゃんやはーちゃんは流行りに敏感で夢中になるので、流行のものに飛びつく人をみーはーというようになった。1年に366日ある年を何という？答え、うるう年。玄米の玄って何？答え、玄米の色のこと。黒と暗い黒い深みがある奥行きがある色。玄米とは黒い色の米。無視することをしかとするというのはどういうこと？日本の古くからあるゲーム。答え、花札のしかが由来。花札は点数が決まっている。しかともみじの札。鹿がそっぽを向いている。鹿は10点。10は頭と呼ぶ。鹿頭で鹿とになった。任侠の世界では鹿頭はとぼけること。1957年出版の本、警察隠語類集に書かれてある。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録お願いします。別のも見てくださいね。